ないね。のけてもいいぐらいで。のけようかね。ちゃんとアンカーボルトって上よな。ほほほ、すごい広々と。いいじゃない。さあ、何がいきますか。燃えすぎじゃね。どうなんでもこうどうしよう。ラスト以外の鶏肉調理する。めっちゃ仕込みやったけどね。昆布が欲しいね、こいつね。調理用の。違うと思うけど、オムライスとかにも白いものが入っちゃったみたいで、全然美味しさが仕上がってる。わかるような気がする。食感がプラスされる。鶏肉とマッシュルームの相性が最強だと思うぐらいね。オムライスとかさない。まあこれ好きだったら多分ダチョウとやったらギーモリモリやったね。ギーモリモリって入ってないと思うけど、なるほど。水いらんよね。
ますよ。はい。いいんじゃない。丸っこい椎茸がないとできんよ。あれがあるよね。素晴らしさが。食べるよ。いいと思う。途中股がちょっと椎茸って生でも食べれるわね。本当に？知らんけど。いただきます。これは絶対うまいぞ。思います。絶対この醤油バターがうまいはず。ひっくり返った。せっかく。じゃあいただきます。優しい味ね。うまいわ。うまい。美味しくない。